めまして、シードトーナメントクラスの長島大我です。今年の戦績は全国選抜12歳以下で3位、全国小学生ベスト4、全日本ジュニア12歳以下シングルスベスト16ダブルス優勝です。次は10月17日から RSK 全国選抜大会に出場するので、一つでも多く勝てるように頑張ります。応援よろしくお願いします。シードはとてもいい環境なので一緒に練習しましょう。